天才ピアニストの深夜おでん。どうも皆さんこんばんは。こんばんは。天才ピアニストの竹内です。ますみです。さあお便りいただいておりますのでご紹介したいと思います。お便りいつもありがとうございます。なんとますみさんが、はい、石村万世堂さんでしたっけ？はい。いや、シューやなしに。はい、シュー。炭酸をシューやなし。マシュマロをね、大絶賛しておりましたけれども、はい、あの、くれたの、ゆずこしょうさんでございました。お便りいただきました。ゆずこしょうさん。差し入れたの私です。ありがとう。オンラインで注文してもらえるほど気に入ってもらえるなんてよかった。私もこれを食べるまで、うん、マシュマロに何の興味もなかったんですが、うん、今ではこれを買うためだけにお店に行くぐらいハマっております。あ、やっぱそうなんや。また福岡の美味しいもの差し入れますってことで。嬉しい。あ、福岡から来てくださってたんか。っていうことですかね。これはすごいですね。でもやっぱ、このさ、この人これが好きかもで選んでくれるやつももちろん嬉しいし、はい、大歓迎なんですが、はい、その自分が食べてこれ食べてほしいっていうのはやっぱいいよね、はい、もう絶対美味しいもんな。もう一口もろてもよろしいかの、ね、やり口ですよね、うん、これは嬉しい。ほんまにありがとうございます。本当にね、ますみちゃんがもう大ハマりして全種類凍ってるわけですから。そうやね、もうすぐクール宅急便で来んねん。 うわ楽しみやね、あなたね、うん、まあ、でもあれよ、絶対さ、うん、その売り場にあったら気づいてへんもんな。気づいてない、気づいてない。取らへんわ多分手に。なあ、うん、正直いただいたからよ、うん、すごいことですよね。そうやね。さあ、そしてチョコアンパンさんからです。はい、ありがとう。マスミちゃん、竹内さん、大変です。何ですか？岩下の新生姜と森永乳業のコラボ商品、岩下の新生姜ピンクジンジャーアップルがセブンイレブンで販売してますよということなんですね。え、あの社長がなんか宣伝してますねえ、あれはドリンクなんですね、うんうん、え、ちょっと一回飲んどいた方がいいか。これ岩下の新生姜とセブンイレブンの上層部はピアニスコなんじゃないかと思うので手を組んでるからね。ほんまやね。うん、一回飲んでみたいな。これは二人に早く伝えなきゃと思いお手紙いたしました。私あれ気になってるんですよね、岩下の新生姜のなんかちぎり店みたいな、うん、なんかあ、スーパーに売ってるやつ。あ、そう、スーパーに売ってる練り物に新生姜が入ってるやつ、うん、まあ、絶対美味しい。絶対美味しいもんな。確定なんよ。確定、確定。だってあるやん、そういう商品が。ええ、それの岩下版やろ。そういうこと、そういうこと、そういうこと。うまみしかないやん。おお、絶対美味しいよな。あれ食べたいなと思ってるんですよね。このドリンクを私まだちょっと売り場では見てないんですけど、うん、先行販売らしくて、全国販売が8月9日からだそうでございます。なんかちょっと岩下の新生姜の味するらしいで。このジンジャーがその本格的なんて私あんま飲んだことなくて、うん、ジンジャーエールとかでもさ、あるな、辛いやつ、しっかりみたいなやつ、うん、あ、どうなんでしょう。でもアップルだから飲みやすいんかな。まあ飲みやすくはなってそうやな。ちょっと甘い感じだと思うねんけど、一回試そうか、うん、な。さあ、そしてスイさんからありがとうございます。日々のお供に深夜おでんを美味しくいただいております。深夜おでんは一人暮らしの友ですということで、うん、ありがとうございます。私は味の未来の回がとても好きなんですが、はい、最近聞いてない気がするのでぜひ味の未来の回を聞いてみたいです。希望はそうめんかうどんですが何でも、うん、ということでございます。は、大好きです。ありがとうね。そうめんとかはさ、もうなんか、うん、アレンジせなあかんみたいな空気になってきてるよな。もうめんつゆにつけてるやつは時代遅れだと言わんばかりに、うん、もう、ね、だからめんつゆ自体をいろんなやつに変えて食べたりとかしてるよな。そうやな。なんかもうお料理番組とかもさ、うん、夏はそうめんアレンジレシピばっかりやん。確かに。ほんでさ、私、うん、あれ嫌なんですよ。なんか一回茹でたそうめんをさ、なんかもう一回焼いたりするやつあるやん、うん、え、あ、ですよ、炒めるんじゃないですよ。パリパリになるまで、え、なんか焼いてさ、やるで私。ちゃれあのな、うん、いやいいんですよ、その好きでやるのいいんですけど、うん、アレンジレシピでちょっと手間かかりすぎてるわ。それやったらもうそうめんじゃなくてええねん。なんかいやいやいや、あれそうめんやからうまいねん。え、パリパリなるまで焼いて、うん、ほんでなんか上にさあんかけてみたりさ。そうそうそう、あんだから言ったら固いな、中華料理でそういうのがあんのよ。なんか固焼きそばじゃないけど、皿うどん的な感じのってことですよね、うん、パリパリの麺の上に。パリパリで美味しいね。するで私。なんかそうめん湯がくねんけど、うん、マジで一瞬でいいね、湯がくの。いや、その時間じゃないねん、あのお湯を沸かして待って、うん、麺くぐらしたのにまだもう一工程やるっていう。でもな、その先に、うん、明るい未来、そう、マジ希望の光がね差し込んでんねん。5個何やら出さしてる。あのその他の
やつやったらいいんで、なんかそうめんにっていうのがなんか許せないんです。でもそれ、まあ、うどんでもいいねんけど、はい、よりやっぱりパリパリ食感になるのは細い麺で。そうめんなんですか。だパスタとかはちゃうもん、パリパリ。いや、パリパリやったら、焼きそばやったら、うん、もういきなりいけるやん、うん、そうめんは一回湯がかなあかんねん。あいつらにそんな時間を取るなんて。焼きそばかって、もともとは湯がかなあかんやろ。あれ茹でた麺でやってるからやろ。でもまあ袋麺でこうたら炒めるとこからじゃないですか。まあ袋麺があるからな、中華そばはな。そう、でもそうめんはないもんな。ないやん、うん、そうやん。それがもう許されへんしあのね、え、私の場合ね、うん、こう裏技ですわ。うん、鼻欲しいながら裏技教えてくれんの。いやらしい、ラジオやからって油断してたら伝えていきますのでね。フライパンの上でお湯沸かすね。はあ、はあ、でそこにそうめん入れんね。はい。で茹でて、茹でるって言ってもほんまにもう言ったら焼くから、はい、そこで火通すから、はい、マジで一瞬でいいね。はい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 、バリすぐやで。え、ほんで一回お湯切るんですか。お湯切って、お湯切るっていうのはもうジャーってフライパンのままやって、だけ蒸発するから普通にまた焼いてたら、うんうんうん、ほんでそこに、そこにまつみちゃんのレシピ教えてよ。そこに、うん、でも結構ある具材を入れるだけやねんけど、ある具材っていうかその家にある具材、うんうん、別にキノコ系でもいいですし、はい、ウインナーとか入れてもいいし、ベーコンとかお肉系があるんやったら、うんうんうん、ツナはでも私好きやから入れるし、明太子あったら明太子入れるし、マジで何でもいいねんけど、うんうん、候補なんかあんねんそれ。今候補なんか出てきてんそれで、うん、めんつゆとか、はい、めんつゆであったり白だし、うん、とかしょう、まあ、醤油をくぐらしたらやっぱ香ばしくなるからめっちゃいいねんけど、で味付けしてめっちゃうまいで。いやそれおこげ好きな人とかやったらめっちゃ好きなんちゃうかな。まつみちゃんおこげ好きやもんな。こげマティやからな。はい、こげマティやからなって言うてはいって言うやんか、うん、でもこれ以上掘り下げてもな、こげマティ以降は出てこないの知ってるから私掘り下げへんのよ。こげマティなんですよね。そう、とにかくね、うん、じゃあ、 あのな、これ分かってほしいんが、うん、あのそうめんのアレンジレシピをテレビでやる需要は分かるんです、うん、なぜならお歳暮などで山盛りいただいたそうめんを持て余して、もうめんつゆでは食えねえ、うん、もう味変したい、味変したい、それの方のレシピじゃないですか、うん、でもますみちゃんなんかは別にお歳暮で送りつけられたわけでもないのに、うん、そうめんを適量買ってきたのに、うん、めんつゆで食べずに、うん、もういきなり炒めてるところが許せにくいって言って、私一回もめんつゆで食べてないで。食べろや。一回めんつゆくぐらせ。めんつゆ、いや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 、焼くことがいいねや。いやいや、もうつるっと言ってくださいよ。奈良県民でしょあなた。奈良県民ですよ。そんな真正面から一回呼ばれてくださいよ。味わかってるもん。いやいや、味はわかってんねん。じゃあ味わかってるとか言い出したらあかんねん。それカレーライスとかも味わかってるやん。味わかってるから焼かしていただいてる。え、じゃあそれやったらコンビーフとかやっても美味しいね。ちょっとコンビーフも焦げ目つけんねん、軽くな、うん、しっかりめに焼いて、うん、え、それその最近とかでも やるんですか。やるやる、やる。面倒、面倒ないって。えら、面倒ないって。焼きうどんと焼きそうめんは面倒ないってマジで。いや、これごめんなさいね、この世間一般の面倒いとは桁違いだということは理解しますよ、うん、ごめんなさいね、それぐらいやれやっていう思いもあると思う。もうしばくぞという思いはあると思うんですけど、スピードメニューやないかと、うん、いや嘘、すごいな。鍋するぐらいやったら焼きうどん、焼きそうめんするわ。まあチャンプル的な、ゴーヤチャンプルちゃうわ、そうめんチャンプルか。うわー、すごい。やだから私ね、同じ理由でパスタも無理なんです、うん、もう待ち時間が長すぎるし。パスタは分かるわ。あ、パスタ分かるんや、うん、でパスタなんかは、うん、なんやったらそのもうソース絡めるだけやんか、うん、でも茹でが7分あるから、茹でが長い。ほんでソースもなんか温めなあかんやん、うん、なんでこんな手間かかんねんって思ってまんねんか、うん、それは分かんねん。分かる分かる。あ、それは面倒。そうめんはあれやっぱ明るい光が差し込んでるから頑張れること。差し込んでるねん。そうめんの2回加熱が許されへんねんな。だってな、パスタはただただ待ってる時間があるやん。ある。例えばレンジ、電子レンジでソースをお皿、うん、別のお皿に入れてぐるぐる3分4分回してるなり、うん、パスタを7分茹でなあかんとか、うんうんうん、でパスタってめっちゃ湯沸かさなあかんやん、はい、しっぽり、はい、でまずしっぽりって温泉でしか聞かないよね。しっぽり沸かさなあかんから、その温泉宿としてしか聞いたことない。沸くまででまず5分以上かかるやん。はいはいはい、結局20分はかかるわけ、はい、でもそうめんはもうめっちゃ少量の水でいけるから。
あーまあまあな、寝焼いてる間も待ってるだけじゃないやん、じーっとしてるわけじゃないやん、スケジュールが入ってんねやそこに、ね、そのそうめんを焼いてる間にちょっと野菜切って、うん、野菜切ってるやん、そう、パプリカとかね、うん、腹立つ野菜こうとんな、ほんで一人暮らしでパプリカを手に取るなよ、パプリカとかエリンギとか、はいはいはい、でシーチキン、シーチキンの油でも焼く、妙におしゃれやな、なんかシーチキンの油で焼く、2回言うとちゃんと竹内聞いてんからもう一回言うとこちゃうねん、まあでもあえて油落とさずに、うん、シーチキンの油で焼くでも香り付けしたいからオリーブも垂らすめちゃくちゃ喋ってるやん今日どうですか、ちょっとずつ、ね、ほんまに片面、うん、そあんまね、ほんま両面した方が美味しいんやろうけど、それ手間やから、うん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 、片面をもう私もう焦げは体に悪いとかっていうのはもう、はい、はいはいって思ってるから、あ結構焦げさせないけど、食べて死んだ方がマシだと、うん、美味しいもん、そんなあの死ぬほど真っ黒ならへん、そうやな、うん、いい加減に、うん、思ってるよりは黒いかもしれませんけどあなたが思ってるよりはね、うん、みんなが思ってるよりはそう、半面パリッとするまで焼いて、じゃあめっちゃ美味しいんやな、じゃあちょっとずつ崩して食べんね、うん、だってな、それだから焼きそばとかより好きってこと、うん、いやな、そういうことや、うん、私な、その焼いたそうめん食べるぐらいやったら焼きそば食べた方がええやんって思ってまうから焼きそばになってる、多分な、そこまでソースの味がそんなあれなんかな、あ、まさみちゃんよりはその何、それ焼きうどんとかも好きやもんな、そう和風焼き麺が好きなんや、うん、そう、ソースでは焼かへん、焼きそばも、え、じゃあ、うどんも、はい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 、だしとかお醤油、白だしと醤油やな基本、ああだからそうめんチャンプルのアレンジ版をいろいろ作ってるわけや、いろ、うん、んな具材で、ある具材で、はあ、私そうめんチャンプルはもう頼むのもあれやもん、なんか抵抗ある、いやーそれも美味しい、そうめんチャンプル食って、いやー言うた、食わしたろか、いやそれちょっと食わして一回じゃん、であれあれ、あの味噌はね、はい、おっきい花がつおかけん、うわー舞い踊りよるやろ、舞い踊るで、うわー舞い踊れよ、うわーごみけんさんやで、そうめんチャンプで決まりやね、おやすみ、チャンネル登録ってした方がいいもんね、うん、私やったら登録するかな、私もすんのよ、登録してみたらどう？どう？